ハクションハクチョン、ここはホコリっぽいな。だって鼻の中は花粉でいっぱいだもん。ハクチョン、花粉を飛散させるのが大好きな白鳥です。よしハクチョン、どんどん花粉症を流行らせるのだクリ。任せるでちょ。悲惨な花粉、悲惨。ハクションハクション、やめろチクリ。ママのベルを返してここから出ていくんだ。鼻毛に花粉がいっぱいだチック。出たなトリートマン。ハクチョン、やっつけてしまえ。あれは花粉症の病菌属だチック。花粉症は杉やヒノキなどの植物の花粉が原因